シメはスズメ目アトリカに分類される鳥類の一種である。ロウクチバシ鳥という異称がある。シーと聞こえる鳴き声と鳥を意味する設備語である、目が和名の由来となっている。全長約18センチメートルで、スズメより大きく、ひばりほどの大きさである。オスの成長は頭の上部と耳輪が茶褐色、首の後ろは灰色。クチバシは鉛色、塩水で太く大きい。 冬はになると肌色になる。風切り派は正黒色、背中は暗褐色、おも暗褐色で、外側を歯に白斑がある。目からくちばしの周りや喉にかけて黒色で、胸以下の耐火面は淡い茶褐色。メスはオスより全体的に色が淡く、風切り派の一部が灰色。コイカルのメスと似ているが、コイカルの方がずっと細身でおも長い。平地から、 産地の落葉紅葉樹林や雑木林に生息する。また、市街地の公園、人家の庭でも見ることができる。ムクノキ、エノキ、カエデなどの種子を主食とする。果肉の部分は摂取せず、太いくちばしで硬い種子を割って中身を食べる。地鳴きはチ、父チ、ツイルリー,ツー他のアトリカの鳥と比べると、鋭い声である。ヨーロッパ中部及び南部から、 ロシア南部を経て中国東北部、サハリン、カムチャツカ半島までのユーラシア大陸中部域に広く分布する。北方で繁殖した個体は東北南方へ渡る。日本では北海道や本州の中部以北で繁殖するほか、冬鳥として本州以南にライする。ありがとうございます。